こんにちは、つんです。最近のロボット掃除機って進化が凄まじいですよね。便利な機能が次々と搭載されるのは嬉しいけれど、その分本体が大きくなりがち。自動ゴミ収集とか給排数機能があればなおさらのこと、置き場所に困って諦めた方もいるんじゃないかなと思います。ということで今回は、ロボット掃除機は欲しいけど置くスペースがない。インテリアを邪魔するような家電は置きたくない。そんな悩みを解決してくれそうなロボット掃除機をご紹介したいと思います。もう箱からして小さいですよね。はい、それがこちら。スイッチボットロボット掃除機 K11 プラス。世界最小クラスのロボット掃除機です。スイッチボットといえばスマートフォームデバイスで有名ですが、小型ロボット掃除機のパイオニアとしても注目されていて、全モデルの K10 プラスは発売からたった2ヶ月で累計売上3億円突破という異例の大ヒット。実は私も一人暮らしの母のために K10 プラスを買いました。かれこれ2年ぐらい毎日使っています。母は今年90歳になるんですけど、毎朝9時にスケジュール設定をして床掃除に関しては全て K10 プラスにお任せ状態です。そして今回 K10 プラスよりもさらにパワーアップした K11 プラスが発売されるということで、一足早くお試しさせていただくことにしました。案件ではございますが、忖度なしでレビュー OK ということなので、私個人的に残念だなと思ったポイントも含めて、実際に使った感想を正直にお伝えしたいと思います。動画の最後にはお得に買えるキャンペーン情報もあるので、ぜひ最後までご覧ください。はい、まずは最大の特徴であるサイズからご紹介すると、直径は 24.8 センチ、高さは 9.2 センチ、なんなら片手で持ててしまうほど小さいです。ゴミ収集ステーションは幅24センチ、奥行き18センチ、高さ25センチ、500ml のペットボトルと比べるとこんな感じで、A4 のコピー用紙にまるっと隠れてしまうほどの大きさです。今我が家で使っているスイッチボットの S10 と比べるとその差は歴然ですね。ちなみに S10 は給排水ユニットが別になっているので、ゴミ収集ステーション自体は比較的コンパクトなモデルなんですけれども、こうして並べてみると倍ぐらい大きさが違うのがわかります。そしてもう一つの特徴は蓋が木目調なこと。真ん中にスイッチボットのロゴが入っています。木目もね、安っぽさはなくていい感じです。肌触りがいいのかわかんないんですけど、姫が上に乗っかってまったりしていました。多分メーカー的には猫が乗るのは推奨していないと思うんですけど、この後もしばらく降りる気配はありませんでした。耐荷重は大丈夫なんですかね。はい、ではセットアップしていきます。まずサイドブラシを本体にセット。サイドブラシは1箇所タイプです。このサイドブラシも改良されているようで、K10 プラスとは違った形でした。後で詳しくご説明しますが、このサイドブラシが結構優秀でした。ゴミ収集ステーションに紙パックをセットします。ステーションはこんなに小さいのに、週4日掃除した場合、紙パックの交換時期はおよそ90日。もちろんお部屋の広さとかゴミの量にもよりますが、およそ3ヶ月もほったらかし OK というのはありがたいです。はい、そしてコンセントをつないで本体のスイッチをオンに。ステーションに設置して充電します。スイッチボットアプリをダウンロードして Wi-Fi に接続。スイッチボットアプリの他にスマートスピーカー、Apple Watch はもちろん Apple Home にもマターブリッジ不要で対応しています。ちょっと話が前後しちゃったんですけど、設置場所は左右に50センチ、前方に 1.5 メートルのクリアランスが必要です。余談ですが、私個人的に残念だなと思ったのは S10 や前モデルの K10 プラスにはついていた背面のコード収納が K11 プラスにはついていなかったこと。自分でコードフックを貼れば解決することなんですけどね。K11 プラスにもつけてほしかったなと思いました。マッピングを開始します。はい、充電が終わったら今度は部屋全体をマッピングしてもらいます。
うちはだいたい70平米ぐらいの広さなんですけど、およそ15分ぐらいで間取りデータが完成しました。完成したマップはお部屋を統合したり分割したり掃除しやすいようにお好みに応じて編集することができます。もちろん侵入禁止エリアや水拭き禁止エリア、バーチャルウォールも設定できるし、掃除の範囲は家全体、部屋指定、さらにお部屋に関係なくエリア指定もできるので、例えばキッチンの床だけ毎日水拭きするなんていうこともできます。アプリでは他にもスケジュール清掃やお休みモード、チャイルドロックや衝突防止モード、カーペットの上だけ吸引力を自動的に上げるカーペットモードなど、暮らしに合わせて細かく設定することができます。こんなに小さいのに欲しい機能は一通り揃っているなという印象でした。清掃を開始します。はい、そして肝心な清掃機能はどうなのかというと、まずお部屋のアウトラインから始めて、その後中を塗りつぶすように効率よく掃除してくれます。段差の塗り越えは2センチまで。高さ 9.2 センチなので、残念ながら我が家のテレビボードの下は入ることができなかったんですが、ソファーの下はもちろん、今使っている S10 が入らなかったデスクの足の下や、IKEA の家具スモースタードの下は入ることができました。ここは毎回自分で掃除していたので本当に助かります。段差もしっかり認識して落ちることはありませんでした。そして何といっても最大のメリットは、パソコンチェアの足元のこんな狭いところにもしっかり入り込んでくまなく掃除してくれること。こういう場所は小型じゃないと絶対無理ですよね。ロボット掃除機はサイズが大きいとどうしても掃除できない場所が出てきますが、K11 プラスはそんな弱点をうまくカバーしてくれてるなと思いました。そして個人的に感動したのは、カーペットに全く引っかからなかったこと。うちのカーペットは毛足が約2センチあるんですけど、歴代のロボット掃除機はブラシが絡まって止まりがちでした。仕方なく侵入禁止に設定して自分で掃除していたんですが、K11 プラスはブラシの形状が優秀なのか、今のところ一度も止まっていません。ちなみに S10 も比較的引っかからないので、スイッチごとのロボット掃除機はカーペットに強いのかなと思いました。ただ残念ながらスリッパや段ボール箱など軽いものはグイグイと押してしまうので、コード類なども掃除の前には片付けておいた方が良さそうです。はい、そして吸引力は全部で4段階。マックスモードはなんと6000パスカルで、K10 プラスに比べると大幅にパワーアップしています。騒音は70デシベルと少し大きめですが、どうですかね。私的には普通の掃除機くらいじゃないかなと感じました。で、その一つ下がパワーモードで2200パスカル、68デシベル。マックスモードとの騒音の差は4デシベルで、体感的にはほとんど差が分かりませんでした。K10 プラスの最高が2500パスカルなので、それと同じぐらいですね。普通のホコリや髪の毛であればしっかり吸い取ることができます。そして標準モードは1200パスカルで63デシベル。パワーモードと5デシベルしか変わらないんですけど、標準モードは静かになったなと思いました。そして静音モードは600パスカルで45デシベル以下。当然ですが、これはとっても静かです。私は基本的に2番目のパワーモードで使っていたんですが、姫は気になりつつも逃げることなく落ち着いていました。で、ここでちょっと吸引力を実験してみようと思います。髪の毛に見立てた糸と姫のモフ毛をばらまいてみました。やばい、姫が興味津々です。
そして結果はこんな感じ。一つ残らずきれいに吸い取ってくれましたね。で、掃除が終わったら自動ゴミ収集ステーションへ。どんなロボット掃除機もそうですが、やはりゴミ収集の音は大きめです。で、スイッチボットは2回吸引するんですよね。すかさずダストボックスをチェックしてみると、糸もモフ毛も一切入っていませんでした。そしてメインブラシをチェックしてみたところ、こちらにも一切絡まっていません。糸はね、絡まるんじゃないかなと思っていたので、これにはちょっと驚きました。ゴム製のブラシはゴミが絡みにくくていいですね。念のために紙パックを覗いてみたところ、当たり前なんですけど、糸やモフ毛がちゃんと入っていました。清掃面積は39平方メートルでかかった時間は59分。S10 だといつも28平方メートルで40分ほどなので、K11 プラスは小さい分時間はかかるんですけど、より細かいところまでカバーできていることがわかります。はい、お次は水拭き機能です。K11 プラスはこんなに小さいのに水拭き機能も備えています。ゴミ収集ステーションの蓋の裏にモップ取り付けパッドが収納されていて、お掃除シートを巻きつけて使う仕様です。専用のお掃除シートは市販のフローリングシートのおよそ半分のサイズでした。我が家には猫様がいるので、界面活性剤入りのシートは残念ながら試せませんが、市販のシートも使用 OK。これは助かります。市販のシートを半分に折るか、もしくはカットしてパッドに巻きつけます。はい、こんな感じですね。そしてモップはメインブラシの上に取り付けるようになっているので、清掃と水拭きは同時にできません。フローリングワイパーで床を拭くのと同じで、シートが途中で汚れたり乾いたりするのが気になる場合は、一時停止して交換する必要があります。正直ちょっと手間はかかるんですけど、掃除が終わったらポイッと捨てるだけ、その都度シートを取り替えできるのはむしろ衛生的だなと思いました。当然モップのメンテナンスや汚水タンクの清掃も一切不要。お手入れが面倒という方にはぴったりなんじゃないかと思います。ちなみに余談ですが、マイクロファイバークロスは使えないかなと思ってちょっと試してみることにしました。100均セリアの使い捨てマイクロファイバークロスはサイズが小さいのでちょうど良さそうです。水に濡らして巻きつけてみたら、いい感じでぴったり。本体の装着も問題なくできました。そして動作も問題なし。外れることも絡まることもありませんでした。そして拭き終わったクロスを見てみると、結構汚れてましたね。思っていた以上に水拭きの効果はありそうです。ただ、取説にはマイクロファイバークロス使用かとは書いていないので、あくまで自己責任でお願いします。家電はメンテナンスが楽かどうかも大事ですよね。K11 プラスはゴミも自動収集してくれるし、紙パックも90日間放置で OK。普段のお手入れはほぼやることがありません。本体のメンテナンスは月1程度。詳しいお手入れ方法や消耗品の交換時期はアプリを見ればわかるようになっていますが、ざっとご説明すると、前輪、サイドブラシ、メインブラシ、ダストボックスとフィルターなどの汚れを取り除くだけです。ちなみにダストボックスとフィルターは水洗い可能。お手入れ用の小さなブラシもゴミ収集ステーションの中に収納されています。K11 プラスは母の家で使おうと思っていたんですが、小さくて圧迫感がないところが気に入りました。清掃と水拭きが同時にできないっていうのはちょっとネックなんですけど、
吸引力も最大6000パスカルとパワフル。何より細かいところまで掃除できるし、お手入れも楽だし、やっぱりうちで使おうかなと気持ちが揺れています。以上、スイッチボット K11 プラスのレビューでした。Amazon プライムデーでは1万円オフに。さらにその後はスイッチボット大感謝祭も開催されるそうです。詳しくは概要欄をご覧ください。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。少しでも参考になりましたら、高評価やチャンネル登録をいただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。